よろしくお願いします。皆様、こんにちは。イキ法律事務所の法律家インフォジャクソンと申します。本日はアルンダ先生の代わりに貸金売掛契約についてお話しいたします。このテーマは契約法の基礎でありながら実務において非常に重要です。具体的には義務履行を確保する手段として利用される確保と担保と保証について詳しく解説します。それでは始めてまいります。どうぞよろしくお願いします。本日お話しする内容は大きく4つの項目に分かれていますが、1は義務履行確保手段の担保と、2は義務履行担保手段保証、そして3は売掛契約の契約、そして最後にまとめという形で触れていきます。はじめに消費貸借契約と掛け売り契約について簡単に触れますが、消費貸借契約とは金銭や妥協品を借りし、労働の財産を期限内に返還することを約束する契約です。その一方で掛け売り契約、後払い契約とも言いますが、売り主が財産を提供して、その買い主がその対価を後に支払い形態の契約です。これらの契約において、そしてまたその他の契約において当事者が相手方が義務を履行しない場合は、特に債権者によって重大なリスクとなります。このような場合に備えて民法典では6つの義務履行を確保する手段が定められています。それらは以下の通りなんですけど、民事罰ですね。民事罰の中には延滞金と罰金が含まれていますが、義務履行に対するペナルティとして延滞金や罰金を課す方法です。金銭的に負担を与えることで履行を確保する方法とも言えます。で、次は手付けなんですけど、契約を締結時に一定の金銭を支払わせることで、契約履行を確実にする方法です。履行しない場合は、その手続きから履行確保されるということです。そして3は保証なんですけど、第三者が債務者の義務履行を保証する仕組みです。義務不履行時に保証人が責任を負います。担保ですけど、4は特定の財産を確保に設定することで義務不履行時に債権者がその財産の価値から請求を満たす方法です。で、5は身元保証なんですけど、保証人に似ていますが、保証人の責任は部分的に限定されます。こちらについても保証について詳しく見ていく際に説明します。そして6は譲渡担保なんですけど、義務履行を担保として財産の所有権を一時的に移転する契約のことを示しています。これらの手段はそれぞれの契約状況に応じていろいろ適用されますが、重要なのは適切な手段を選ぶことで義務履行の確実性を高めてリスクを最小化することです。次のスライドではこれらの手段のうちに担保と保証について詳しく見ていきます。1は担保なんですけど、担保は債務者が義務を履行しなかった場合に備えて、債権者が特定の財産の価値を優先的に利用する権利を出します。質やまた非銀行機関などが
債務不履行が発生した場合は、リスクを減らすために担保をよく使います。で契約種類によってその有する特別担保金がありえますが、例えばその賃貸借契約にて借り主は賃貸の料を支払わなかった場合は、貸主が物件を賃貸してその借り主の得た利益に対して担保権を有することです。またはその請負契約の場合は、請負人は自己の請求を確保する目的で占有して注文者のその注文した仕事の結果である動作に対して担保権を有します。そして担保物になれるのは動産、不動産、また動産の中にその知的財産と将来にその発生する財産、また請求権、そして請負契約の場合にその起きた義務履行の成果物などです。そして担保権を設定する際には以下が重要なんですけど、担保権は担保権設定契約において成立されます。そしてその担保権設定契約の場合は書面で締結しなければなりません。またその担保権設定契約を交渉人による交渉を受けることができますが、これを必須とは法律上にされてはいません。でも不動産その担保設定契約の場合はその国家登記上に必ずしも登録を行わなければなりません。そして不動産担保設定契約の場合は契約に定めるべき内容として両当事者の氏名、住所、担保により確保される請求、その金額、そして債務履行をその確保するその履行する期間で担保物、その所在地、価格などの情報が記載されるべきです。不動産担保権設定契約の場合は、こちらの内容を定めていない場合は、契約が無効となる結果に至ります。そして担保権登録などの手続きを実施する国家機関として、そのモンゴル登記場、知的財産庁、運送手段登記場、またその証券登録保管機関などがありえます。じゃあ次は担保権を取得した場合のメリット、その担保権を取得したものにどんな権利が発生するかということですね。担保でその確保される請求の範囲で担保物からの収益を取得する権利を有します。他の債権者に先立ってその自分の請求を満たすことができるようになります。担保物はその複数の担保者に提供される場合は、その最初に担保権の設定を受けた者がそのものを、転売するように請求権を有します。また当事者が定めた追加期間内に担保設定者は請求をその盗則する他の方法を選んで、またはその他の担保物を担保に提供しない限り担保物を法律上にまた契約の規定に定めている通りにそういう手続きで担保物を売却する権利を有します。はい。で、担保権がいつ消滅されるかというと、担保によるその確保される請求が消滅された場合ですね。そして担保権者は
担保物をその拒否した旨を担保権責者である所有者に通知した場合、また担保権は侵入に保管していた担保物を担保設定者にその返還した場合です。そしてその他の場合です。続けて保証について話しますが、保証者はその第三者が債務者に代わって義務履行を保証する制度です。保証人が債務を履行する義務を負うことで、債権者は安心して取引を進めることができます。保証の特徴としては、債務者が義務を履行しない場合、義務履行受領者は保証人に対して訴訟手続きによらず義務の履行を請求します。基本的にその保証契約を書面で締結します。契約に別段の定めがない限りでは、保証人は一方的な判断で契約を終了することができません。そうですね。そして、これはその法律上の条文になっていますから、契約に定めた方がいいという条文は、その保証の最大額、で保証を変更する、また解約する条件などを保証契約に記載したら保証人に有利だなと思いました。そして義務履行受領者に対して義務を負った保証人は義務の履行を債務者に請求する権利はありません。そしてこういう面で保険とも似ている必須がありました。で、基本債務を定めた契約が無効になった場合は、同義務においては発行した保証も無効になるという結果に至ります。そしてその前にその義務履行を確保する手段のもう一つはその身元保証とありましたが、身元保証と保証の相違についてちょっと説明します。身元保証の場合はその義務不履行が発生した場合は債権者は直接的に身元保証人に対して義務履行を請求することができません。で、保証の場合は直接的に債権者はその保証人に義務履行を請求することができます。身元保証はその全面的責任を負わない、部分的責任を負うということです。で、これはどういう意味かというと、その債務者の財産、資本から最終的に義務を履行させて、その足りなかった部分に関しては、身元保証人によって残りの義務を履行させるという仕組みです。身元保証人は法律に定めた場合は、義務から断ることも認められています。そして保証に対しては銀行と保険会社もその保険会社の保証と銀行保証契約をも結ぶことができるように法律で認められた。続けては売掛金の契約なんですけど、売掛契約というのは商品やサービスを提供する売り主とそれを後払いで購入する買い主との間で締結される契約です。これには民法上に具体的な規定はありませんが、実務上で使われる場合もあります。そして契約を締結してその当事者が負った義務を履行しない場合も売掛金契約も結びます。その履行しなかった当事者が紛争がない、私はこういう債務を履行するように約束しますみたいにその
当事者の間に紛争が争いがない場合は、各当事者は交渉役所で売掛契約を締結します。そして交渉人は売掛契約を認証します。そして売掛契約のその重要なメリットとしては、売掛契約の締結した後で、当事者は義務を履行しない場合は、裁判手続きをスキップして、裁判判決執行庁にてその強制執行をお願いする、行うことができます。で、この場合はどういう流れになるかというと、売掛契約上の義務を履行しない場合の流れは、その義務不履行の場合、交渉人の通知書が発行されます。そしたらその債権者はその売掛契約を認証した交渉人に行って通知書を発行してもらいます。で、その次は債権者は交渉人の通知書を自分の管轄する裁判所に提出します。そして裁判所はその7日間前に交渉人の通知書を確認して、この間に交渉人と会って必要な場合は、そして執行命令を発行して裁判判決執行庁に送ります。で、最後にその執行庁は強制的に債務を履行させるという仕組みです。そういうことですごく費用とか時間、暇をかかる裁判手続きをスキップする効率的な仕組みになります。そしてまとめに至りますが、今回の内容をまとめると、義務履行を確保する手段として6つの方法が挙げられます。民事罰、手付担保保証などです。で、モンゴルでは担保やその民事罰の延滞金が最も多く利用されています。そして保証と身元保証には記入範囲の違いがあって、契約時にはその違いを明確に理解することが重要です。そして売掛契約は効率性が高くて、裁判手続きをスキップするそのお金で時間を回復できるすごく効率的な義務履行確保手段にもなります。そして本日の内容が最後に至りますが、ご清聴ありがとうございました。